が大好きの暑さ、スーツまとって汗がたきさ、あいつと話すクールでも行こうか、冷たい水に飛び込もうか、アイス食べたい、口へ運びたい、チョコがバニラが溶ける速度は速い、ざるそばつるっと流し込みたい、クーラーの部屋でそのまま沈むこんなの